何者だ。バックやファミリーは。そいつは黒人です。それはジョークのつもりなのかね。あとわずかで警察官としての人生が終わろうって時によくジョークが言えるね。麻薬取引においてはフランク・ルーカスがマフィアを追い抜いています。またフランク・ルーカスが東南アジアの生産地から直接買い付けていることが分かっています。仲買人をなくし、アメリカ軍用機と軍人を使って純度 100% のヘロインをアメリカ合衆国へと輸送しているんです。しかもそれを定期的に1969年から繰り返していました。今フランクの組織全員の証拠を掴んで。フランクの組織だと？全員マフィアが100年かかってもできなかったことを黒人不全にできるもんか。ここで待って。ベトナムで亡くなった兵士たちに。あそこに。いいな。傍聴の皆さん、当法廷第1回目は弁護側と検察側の冒頭陳述を聞きます。まずは検察側からロバーツ氏に冒頭陳述を行っていただきます。ロバーツさん、用意はよろしいですか？結構です。お集まりの皆さん、こちらの被告人フランク・ルーカスがいかに危険な人物であるのか分かっていただけると思います。二人とも出てってくれ。リッチーさんと話したい。さっさと出ろ。こっちは時給で払ってんだぞ。ありがとう。あんた本当に100万ドルを車のトランクから発見してそれを届けたのか。本当にやったのか。すごいな。乾杯しよう。どうせ他のデカが取った。多分。多分なんてわけないな。絶対だ。あんた金を届けて取られる。あんた何にももらえない。なぜ届けた？正しいことだから。そうだな。それが正しい答えだ。質問がある。それをもう一回あんたできるのか？そのどっさりの金、ずいぶん前の話だろ。車のローンは残ってるし、子供の養育費もいる。それで本当にできるかどうかは本当に試すしかないと思う。賄賂、強奪、殺人、恐喝。場所を指定しろ。トランクに大金の入った車を置いといてやる。お断りする。いらない？まさかそんなんで俺が感動するとでも？あ？
自分があの悪徳刑事たちと違うと思ってんのか。同じ穴のムジナさ、変わらねえ。じゃあ聞く、本気で思ってんのか。俺を無所にぶち込んだらあの町が何か変わるって。ジャンキーどもは撃ち続けて盗み続けて死に続ける。俺をぶち込もうとどうしようと関係ない。そうかもな。そうだろう。それで俺たち何を得した。まずこうして話し合えてる。それから情報屋が増えた。弟だ、あんたは粉も手に入れた。証拠はもっと必要になる。不法所持、麻薬の供給、凶暴、警官の買収、君が冷血に人を殺すのを見た人間、海外金融の預金、不動産に商売、全てヘロインの金だ。子供を亡くした大勢の親たち、ブルーマジックの中毒者たち、これだけあれば君を有罪に追い込める。この男が大量殺人者です。豪邸に住み、リンカーンに乗る男。まあともかく君は心配しなくていい。なかなかやる。でもなんで法廷で争うわけだ。こっちにも証人はいる。有名人やスポーツ選手、それにハーレムがある。俺はハーレムを大事にしてきたから、ハーレムも俺を大事にする。こっちにもまだ。言ってみろ。君に不利な証言をしたいって人たちが長蛇の列になって並んで待ってる。くだらない。君はたくさんの命を犠牲にした。マッツァーノって犯罪組織があるよな。知ってる。君はあいつらの廃業に及んだ。マッツァーノも俺と関係ない。それがあるんだ。何がだ。知りたいか。何だ。連中は君を嫌ってる。君の存在が象徴するものをだ。俺は何も象徴なんかしてない。ただのフランク・ルーカスだ。そうか。黒人の実業家か。進歩の象徴だ。こういう進歩は連中の儲けを奪っていく。君さえいなければ全てがまともに戻る。まあ言ったな。俺にとってのまともを教えてやる。6歳の時にお前らに教わったんだ。警官が家に上がり込んでくるなり、12歳のいとこを捕まえて柱に縛りつけ、ショットガンを激しく口に突っ込んで歯を折った。それから2発ぶっ放して頭を吹っ飛ばした。それが俺にとってのまともってことさ。警察なんか信じちゃいねえさ。今だって同じだ。クソだ。あんたは好きなようにすればいい。そう、明日あんたが頭を吹っ飛ばされても俺は何とも思わない。意味わかるか、フラング。じゃあ並べ、俺を殺したい連中の列に。いいだろう。俺にどうしろと。分かってるはずだ。俺に密告しろってか。殺のは嫌だろうから何がいい。ギャングか。選べよ。ユダヤ系、アイリッシュ系、イタリア系。移民以来あいつらはハーレムを絞り上げてきた。ギャングなんてどうなろうと知ったことじゃない。売ってやる。それもいただこう。それもって言ったな。嘘だろ。警察のも欲しいってのか。お仲間だろうが。仲間じゃない。君と組んだやつは仲間じゃない。君だってイタリア系とは仲間じゃなかったろ。どうだ。分かった。何を約束してくれる。